よっ。コーカサスさん、いらっしゃい。できた。うわ、うわ、うわ、ちょっと待って。すげえな。いきなり始まるぞ。BGM、待って、どっち、ちょっと始まってない。始まってなかった。はい。風がこう？あ、やべ、うるせえ。そして音が変。うん。ちょっと待ってね。必ず初回起動は音が変になるんですよ、これ。で、それが分かってるから2回起動しようとすると、それじゃダメっていう。結構わがままなんですよ。ちょっと待って。これで大丈夫かな？はい、はい、大丈夫かな？4さんいらっしゃい。こっち、あ！ちょっと音量、音量。和骨です。デンジャラス KT さんいらっしゃい。あ、いやいやいや、これマックスで、うわ、怖かったな。ちょっと怖いっていうか、なんかく、わかる。子供の時なんかちょっとでもそういうのが怖く感じる、バイオハザードとか、まあ、あれは怖いけどね。プレステの起動音とかが怖いのは、ほんと子供ならではだよね、あれ。こんな打っちゃいけないんだよ。あー、ダメだ！ひでえ。あれでもダメなんだ、高さ。こんぐらい、あ、ダメだ、おっせ。打力難しいですね。結局こういうのって慣れだからさ。あ、弱いのか、今これ。クラブ1、ウッド。どんぐらいで打てんのか。これ本当は変えなきゃいけないんじゃないの、砂用のやつに。あ、こういうやつ。重力がおかしい。ああ、強い。てか左、いやー、そうね。あ、強い。入った。和骨です。この若干メタボなおっさんなのかな、すごいよな、これ。風すごいんだけど。嘘だろー。こんぐらいか？コウモリ子さんいらっしゃい。そんなには曲がらん。そんなには曲がらん。はい、こんばんは。この画面じゃダメ。あ、ダメ。リセット。しのぶさんいらっしゃい。ここです。岩田さんが作ったんだっけ、これ。スイッチでなんかやれるっていう裏技があるらしいけど。静かなゲームっていうか、まあ、初期のスポーツ、この、ファミコンのスポーツものはこんなんよね。BGM はない。あっても一部分だけあったりとか、基本は何もとかない。だからファミ、ああ、入ってるこれ。入ってますと。なんでゴルフ入ってる？ゴルフはね、ソフマップで、いや、違う、これどこだ？トレーダーで19円っていう値札がついている。次。そう、インストールしたやつあるよね。あれ？これは、わからん。どれが入ってて入ってないかがわからないなぁ。これは、あ、嘘だろ、メンテしたのに。なんか嫌に勝て。手応えがおかしい。そういえばハドソンって専用カートリッジじゃないけど、多分、いい目は見てたんだろうな。入ってない。伊達さんいらっしゃいかな。これダメなんだよね、固定できない。うわ、音量でけ。
A と B どっちのショット、うん、そうね、このゲームはキャラ回しゲーというジャンルのシューティングで敵を、まあこう変態を組んでくる敵がいて、早く倒せば早く倒すほど敵がどんどん順繰りしていく、こいつを倒すと次が来るっていう、全部壊すと次が来るっていうパターンのシューティングです。だからできるだけ早く倒せばどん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 敵が出て点数が高く稼げる。シューティングはいろいろこうパターンがあるんで、ああそうじゃないゲームはね、早く倒しても次が出てこないやつもあるし、この位置にはこの敵がいるとか、この敵どうやってうまく倒せるんだ、ランダムっぽいけど、あうん、どうすりゃいいんだっけ、うわうわうわ光ったら、ね、ははは無理無理あーなんかこのポッピンコントローラー連射がむずい、ボタンが若干硬いんだ、なのであ取っていいやつ、今取っていいやつ触ったら死ぬのか、あれ撃たなきゃダメなんだ、このゲームなんでこんなボスなんだろうね、チャマさんいらっしゃい、ボスが超謎なんだよ、なんか変な、なんか記号が書いた四角いやつ、当時はこれ曲がこうやってねちょっとパワーアップすると弾が速くなるんだっけ、ショットが速くなるんだけど、これが曲が変わるだけでもう嬉しかったんですよね、ちょっと特別感があって、まあスターソルジャーとかもフルパワーアップすると曲変わったりするけど、まあ、これの名残です。あれわ笑顔がない、で 今は連射ボタン使ってるから連射が早い、あー怖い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 、そうかこいつか、もういいや、これの繰り返しですね、まあ、簡単に言うと差し込みが変、およし、うん、お90年だもんな、もうあ、うん、大丈夫か、本当は今日はテーマトーク枠やろうと思ったんだけど、ちょっとこっちを先に片付けなかったんで奥にしまうためにはインストールしなきゃいけないからね、あぶねえ、なになに、ちょっと待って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 、敵なの今の、ちっちゃいな、ファミコン版のあんま記憶ねえんだよこのゲーム、おおお連射が効かない、敵の死に方、なになになに、今日は意外とソフト数が、ああ意外とあるんで、少しずつやっていく、メンテナンスは終わってるんで、すごすごいな、ああとあ敵から出るあの鍵みたいなやつが必要なのか、嘘箱は弱い、あった鍵、赤いやつ倒すと出るの、戻れるの、ね、
でけえ戦車来そうだろ。来た。そうでもなかった。うわー、ちょうど終わんのかい。ちょうど終わんのかい。当たってる、当たってる。どうなの。あ、中ボスか。ね、これ、あ、これ、地面の色が違うんじゃねえんだ。すごっ。そこだけ？どうなってんの、これ。あ、なんか出た。違うんですよ。よ、意外とよくできてんな。でもちょっと不器用な感じがあるわ。戦場の狼とかと比べるとちょっと重い。でもちょっとデータイストっぽいわ。今のやつなんか取っていいやつなんだよね、これ。いや、違う。なんか B ウィングで取っていいやつっぽいんだけど。しゃがんでるの。画面外からめっちゃ撃ってくんだけど。うわーみたいになった。終わり？終わり。馬さんいらっしゃい。よし。次。何も出ないこともあるのか。なんで？ちょっと待って。ジムでちょっと筋トレしたらすげえ筋肉痛で、ちょっとかなり痛いんですよね。腕が。あ、来た。入ってない。悪くないけどもう一味欲しい。なんかガクガクしてんだよね。ゴムトさんいらっしゃい。名前を変えますか。いい。変えないと誰なんだろう。そう。どんぐらいできたかな。でももうすぐ来たよ、意外と。もう筋肉痛っていうよりは怪我だ。音量でかいな、お前。そうでもねえ。そういえば、棒読みちゃんの設定で、ちょっと、これ、こうできたらいいのになと思ったら、その設定があったので、ちょっと変えときました。結構、ちょっと気になってたんだよね、ずっと。なんかすごい勝手に流れてちゃうの、これ。でべ。なんかこれ映画見たけど覚えてねえんだよな、内容。多分面白くなかったんだろうな。面白くねえっていうか難解というか。古舘一郎がもげるとこだけちょっと覚えてるけど。あとは、なんだ。山城慎吾だっけ？あの人が出したことぐらいしか覚えてねえ。なんで急にこんな映画撮ったんだろうね。なんか、あの人で人気がある映画ってこういう映画じゃないじゃん。伊丹十三だっけ？田口。なんかホラーが流行ってたのかな、こういう系の。海外とかで。交代？俺これか。あ。ん？調べる。ガラスの破片がある。鳥の世界だろ。鳥。ん？お！この緑、じゃあ水色の人？田口かな？ちょ、お前じゃねえ。なんでこれちょっとウルティマっぽいんだろうね、なんか、人の角度が。めんどくさかったのかな？仲間？包帯？ちぎ。これ名前覚えるの大変だな。はははって、これ何？水色の人何、なんだ？どれ？あ、いた。この人が確か掃除機持ってた気がする。使う。ガラスの破片ってそんなに。みんな仲間を組んでいった方がいい。回復薬と、これは何、ランプとか、タイマーズ持ってるのか。仲間。違う、話すだよ。はっは吸い取るものがあれば呼んでくれ。はい。なんかそういう話なの。
違うんだけど。鍵持ってるな、この人。でも、出れないな、仲間が邪魔で。いけるかな？いや、仲間。そこまで言うならいい。すごい。ギブアップってどうなるのこれ。まあ、これやり始めたら大変なのか、諦め、ギブアップ諦めない。そう。前一回やったけど面白かったけど、めんどくさかったな。バイオハザードぐらいシンプルならまだいいけど。ほー、ほいー。そうなる。ギブアップの意味がわかんない。リセットボタンでいいと思うんだけど。そういうわけにもいかねえのか。これ俺やった気すんだけどなぁ。入ってないのかい。昔、前実機でやった記憶が混ざってる可能性あるんだよな。ファミコン入門は実機で撮っていくからね。え？いいね、洋芸感が。おぉおぉおぉ。ストゥフ。なんかガビガビしてる、ガビガビしてる。ちょっと待って待って、なんか字がバグってるね、これ。じゃあ、バグってるね。あー、なんか置いちゃったし。ちょっと、あーって言ってみる？あ、言ってるわ。やっぱ違うな。そうだね。なんだかんだ言って PC エンジン版が一番いいんだよな。メガドラよりも。なぜか。画面が下の方バグってるし、なんかもう、ズレズレになっちゃってるね、表示が。ああ。ちょっとマジで腕上げるだけでもうやべえ。声あるよ。すごいちっちゃいだけ。なんか。えらいちっちゃい。拍手とかもあんのかな。おお？なんか随分変な。え？タイトル画面まだの？そうなの？なんかメガドラマ版とファミコン版は若干違う気がするんだよ、原作と。ゲーセン版。今日なんか遅延してる、まさか。放送。いいね。なんとも言えない生首。なんか難易度選べるんだけど。あー、かゆい。ちょっと、かゆいよ。はい、いえ。おっす。あ、違う。あんな感じで飛んでっ、え？すげえ遊び方忘れてる。あ、そうなんだ。ああ、壊せない。取れない。ああ。犬に間違えるんだ。カタカナしか喋れないの君。ロックマンみてえな画面の入れ替えなの。無理。ああ、ロックマンみたいだな、お前。すげえロックマンエンジンじゃねえか、これ。まんまロックマンじゃねえか。おい、なぜ出てきた？なんかいっぱいいるな。これか？え？ああ。
ああ、何も起きない。殴れば進むのか。はあ、楽しかった。次。このエンジンで魔界村作り直して、ね。やっぱりダメだよな、外中は。っていうか、マイクロニクスがいけねえんだろ。来たー。和骨です。後ろでなんか見てるよ。ノリさんいらっしゃる。ロゴに隠れてる。上光った。ロックマンって魔界村よりだいぶ後だからな。ああ。差別化するためになんかああいうアクションにしたんだろうけど、なんか人気あるよね意外と。あれ危ない。スクルージおじさんのあの下突きがあれば楽なのに。あー、硬えのかお前意外と。あ、でもよく考えたらドラゴンファイターだと。これドラゴンファイターってことは何かができるはずだ。ジェットマンと違うか。いや待て、ボタンが違う。あー違うか。どうやってやんだっけ。どうやってやったら俺はドラゴラムが、あ、あったね今。でもあんなエンジン流用してると思うと、チップとデールもやっぱなってやってんじゃねえか。なんかゲージが溜まってきたな。ストレッチパワーとともにジャンプが意外と届くんだ。満タンだからこれで使った方がいいのか。これジェットマンエンジンかな。ちょっと似てるけど、ジェットマンエンジンを。ええー、ちょっとどこへ溜まれんだこれ。ええー、なんかお腹から出たぞ。ずいぶん溜め込んだけど。ドラゴンな、あった。ドラゴンってこんなにスッとなるの。なんかすげえ見たことあったの今。テグザーぜ、なんだっけあれ。セクション Z。シャッターハンドって何？海外版のジェットマンかなんか。じゃあ、あれはソルブレインか。やべえ。このゲームオーバーサウンドたまんない。よいしょい。どれからやるべき？もう延長？あー、どうなんだろうこれ。コントローラーで遊べるのか？遊べない気がするんだけど。できるんだっけ？できねえ。できねえけど、多分なんかで設定でなんとかなるんじゃねえかこれ。そういう、あれないの。そういうあれないの。ゲーム操作設定？ショートカットでもねえしな。何かできるか、かもしれないな。ファミコン？ファミコンの中に何かが。レトフリーなんかできそうな気するけどな。まあ、コントローラー繋げばいいんだろうけど。いやー、できないのかな。必ず入ってるクレー射撃。わら。なんか入ってるよね。あ、でもコントローラーで遊べるようになってんだよね。ああいうのって。なんで、まあ、コナミは売りたかったんだろうな、コントローラーをな。意地でも。だから専用コントローラーにしたんだろうけど。なぜか香港の偽物買ってくると、普通の、あれ、ハイパーショットなくても全然できんだよね。最近かい。もう、相当昔から一応できるっちゃできると思うんだよね。なんか、海外の、香港で売ってたインワン系には、あれ？とっくに遊べるんだよな、パッドで。拡張端子だから、あるとすると3コン。ハイパーショットの夢を見たからな、俺最近。ハイパーショットが3ボタンバージョンがあるよって。で、俺はそんなしょうもない夢見ねえと思ったから、ネットで探したらなかった。夢でした。うわ。ファミコン版って俺あんまり記憶ねえな。なんかゲームボーイのイメージしかない。コナミ感すごい。怒られそうだな。なんでこう天使が左右についてるんだろう。
これは無理じゃねえか。あ、あははやべえ、ずれた。もういいや、ここはここで。なんかゲームボーイ版やるよねこれ。やべ、なんかまとまってなかった。あ、まとまってねえや、よく考えたら。いける？ここやってこうやればいけるか。B、B ってない、 B って。ん？あそこ？そんなの最初から書いてあったのか。何あの赤いの。ん？何が？あ、無理か。あ、無理か。無理か。あ、違う。ああ。これはどっか繋がるのか？あ、繋がんねえ。ちょっと待って。後ろがバラバラだ。まあ、無理だわな。あ、無理だな。何にも繋がってねえよ、後ろ。無理だね。あ、いけた。そうなるか。もういい。ちょっと投げ。なんか、あ、あら、入れてないね。ファミコンもなんかすごい中途半端に入ってきちゃったな。綺麗だな。すげえ見栄えがいいな。怒られそうで怖え。